こんにちは。幕末明治大好き歴女のアルマです。2021年の大河ドラマ青天を衝けの中で渋沢栄一のライバルとしてすっかり悪者扱いだった岩崎弥太郎、金の亡者のように描かれるシーンもありましたが、商売で日本を牽引するという岩崎弥太郎の心意気が今日の三菱グループの基礎を作ったのです。今回はそんな岩崎弥太郎とその後継者たちにゆかりの場所を歴史散歩いたします。岩崎弥太郎の意外に趣味人な一面が見られるかも。この動画を気に入っていただけましたら、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。皆様のポチって本当に嬉しいんですよ。それでは早速行ってみましょう。まずは岩崎家の歴史を語る中で絶対に外せない旧岩崎邸庭園を目指します。庭園と名前がついていますが、洋館と和館からなる立派なお屋敷が残されています。岩崎弥太郎の時代には現在の台東区池の端一帯が茅町という地名だったため、岩崎家の茅町本邸と呼ばれていました。1878年、江戸時代においては高田藩榊原家の江戸屋敷だったものを弥太郎が購入して住まいとします。左手に何やらおしゃれな洋館が見えてきました。弥太郎が亡くなった後、1896年に長男で三菱三代社長の久屋がここに新たな邸宅を築きます。この洋館の設計者はジョサイア・コンドル、イギリス生まれの建築家で現在の東京大学工学部建築学科の教授として西洋建築を教え、東京駅や日銀を設計した辰野金吾、迎賓館赤坂離宮を設計した片山東熊などを育てます。コンドル自身も鹿鳴館や上野博物館、ニコライ堂など日本における最初期の西洋建築を手掛けました。それでは館内に入ってみましょう。平日の混雑の少ない場合に限り館内も撮影可能とのことで、お邪魔にならないように撮影を続けます。早速玄関ホール脇の暖炉の意匠が素敵でした。何でしょう、この重厚感あふれる大階段。17世紀イギリスのジャコビアン様式が取り入れられているそうです。オーク材の直線的な規格の中に鶴を巻いたような装飾が特徴なのだとか。柱や手すりのディテールが素敵でぐるぐる眺めてしまいました。2階の階段ホールの先にも瀟洒なお部屋が並びます。このピンクの壁の空間は婦人客室、見渡せば天井や窓枠もみんなピンクに統一されています。アフタヌーンティーをいただきたくなるような空間ですね。お隣は客室、こちらはゴールドとグリーンで統一されています。この壁紙、金から革紙といって、ヨーロッパから輸入された動物の皮をなめして作っていた壁紙を日本の和紙の技術で代用したものだそうです。バルコニーにも出ることができます。ギリシアの神殿などに見られるイオニア式の列柱が並ぶのですが、木造だからでしょうか、なんだかちょっと柔らかい感じがします。天井まで細やかな細工が施されています。手すりの柵もおしゃれですね。足元も板張りなので石造りほどには冷えていません。お庭は冬枯れかつ工事中のため重機ばかりが目立ってしまいますが、
春にはまた素敵な景色を見せてくれることでしょう。室内に戻りました。1階に降りる前に1箇所ぜひ覗いておきたい場所があります。それがこちらのお手洗い。男性の商用のみ見られるのですが、なんと水洗なんです。奥の個室には洋式の便座もあるとか。邸宅の創建と同じ明治期のものというから驚きですよね。ランプや家具も細かいところまでこだわりを感じます。再びのおしゃれな階段を降りて1階に向かいます。この階段好き。こちらは大食堂。久屋の時代には来客用の食堂として使われていた場所です。隣は客室。食後にゲストをもてなすための部屋で庭に面しています。緑色の壁紙が爽やかですね。天井もパステルカラーで他の部屋とはちょっと異なった趣です。そしてこの1階の婦人客室と呼ばれている部屋、全体的にアラビアンな衣装も素敵ですが、注目すべきはこの天井。なんと刺繍でできているんです。しかも建物の創建当初からそのまま残っているのだとか。もともとは鮮やかに彩られていたそうで、今でも裏面には当時の色彩が保たれているそうです。客室と婦人客室の外側にはサンルーム、一種の温室のような日光浴のできる部屋として、また室内と庭の中間的な空間として人気を博したようで、横浜山手の洋館建築など同時代の建築にも見ることができます。久屋とその家族が今とほとんど変わらぬサンルームの中で撮った写真が展示されていました。皆さんとってもおしゃれですよね。玄関ホールを抜けて和館に向かいます。途中にレトロなステンドグラスの装飾が施された通用口のような扉がありました。そして突如現れる畳と障子の空間。今さっきまで洋館にいたのがまるで夢だったかのようです。洋館は私的な迎賓館として使用されていましたが、こちらの和館は久屋と家族の居住スペースでした。王子は洋館よりもずっと大きく、使用人などの住まいを含めると10棟以上もの建物があったそうです。欄間や釘隠し、襖の引き手には三菱の菱があしらわれています。和館は現在冠婚葬祭等に用いられたこの一棟を残すのみです。和館を出ると純和風の縁側から隣の洋館を望むという面白い光景が広がります。もっともこの時期の洋館建築において和館が併設されているのはたびたび目にするものでもあります。庭には何やら山小屋のようなものが見えますが、一体何でしょうか。これは同級室、つまりはビリヤード場です。スイスの山小屋風の作りで、設計は洋館と同じジョサイア・コンドル。当時ビリヤードは紳士のたしなみとされ、同時代の例えば鹿鳴館などの施設にもビリヤード場が設けられていたそうです。この岩崎邸のビリヤード場について特筆すべきは別棟になっていること、そしてなんと洋館から地下通路でつながっていることです。これなら雨の日も寒い日も楽に移動できますね。なるほど、この階段から地下通路に降りられるのですね。通ってみたいものです。あぜくら作り風の壁と鱗のような装飾、そして窓にはステンドグラスでしょうか。最後にもう一度洋館を振り返ります。時代のエッセンスがぎゅっと凝縮されているような
とってもワクワクする空間でした。茅町本庭を離れ、お次は清澄庭園に向かいます。清澄庭園に入ります。お恥ずかしながら、私はつい最近まで清澄庭園はどこかの大名屋敷の庭園だとばかり思い込んでいたのですが、実は岩崎弥太郎が買い取って現在の形にした庭園なのです。もちろん江戸の中期には下宇佐関宿藩主久世氏の下屋敷があり、庭園の基礎もある程度は築かれていたようですが、明治の初期にはすっかり荒れ果てていました。岩崎弥太郎は他に特別の趣味もないが、これが世の唯一の趣味であると述べたほどの庭好きでした。その弥太郎が先ほどの茅町本邸と同じ1878年にこの清澄庭園を購入します。当初清澄庭園は深川親睦園、あるいは岩崎家深川別邸と呼ばれ、三菱社員の親睦と賓客を接待するための迎賓館として用いられました。現在でも十分に広いお庭ですが、購入した当初は現在の3倍近い3万坪の広さがあったそうです。岩崎弥太郎の思い出は園内の至る所に残されています。例えばこの橋、立派な一枚岩でできているのですが、弥太郎は清澄庭園に全国から名石を運び入れ、庭作りを行いました。橋も池のほとりも灯籠や築山も皆大きな石で形作られているのです。岩崎さんだから岩がお好きだったんでしょうか、なんてついつい思ってしまいます。いくつか気に入った石をご紹介しますね。まずはこちらの真鶴石、動物が座っているような流れるような曲線の造形が素敵でした。お次はこちら、石で滝を表現したもので、心地よいリズムで石が連なっています。最後はこの水鉢と奥の赤石、そういえば佐渡の赤石は以前の動画でもご紹介しましたが、渋沢栄一も生涯大切にしていたと言いますよね。何か特別なパワーがありそうです。かつての清澄庭園には隅田川から水が引かれていたため、弥太郎は自社の汽船を使って全国から巨大な石を運びました。さすが日本の海運王ですよね。中央の池にも隅田川の水が流れ込んでいたため、潮の満ち引きにより異なる景色を楽しめたそうです。池の端にとびとびに置いてある石は磯渡りというそうで、歩くと広々とした池の眺めが楽しめるだけでなく、一歩進むごとに景観が変化するように仕組まれています。池のほとりに見えている建物は三菱三代目社長久屋の時代に建てられた料亭、国賓として来日した英国陸軍元帥キッチナーをもてなすために作られました。園内で唯一現存する岩崎家時代の建物です。弥太郎が亡くなった後、弥太郎の弟で三菱二代目社長の矢之助は清澄庭園内に岩崎家の深川別邸となる洋館と和館を建てました。洋館は先ほどの茅町本邸と同じイギリス人建築家のジョサイア・コンドルが茅町本邸に先立つ1889年に手掛けました。残念ながら洋館和館ともに関東大震災で焼失してしまったため、わずか30年程度のみ存在した幻の建物です。見てみたかった。和館は池の向こう側に見える緑色の屋根の建物、大正記念館のあたりにあったそうです。
それでは洋館は一体どこにあったのでしょうか。動画の途中で初期の清澄庭園は現在の3倍ほどの大きさがあったとお伝えしましたが、洋館のあった場所は現在清澄庭園の敷地の外側で清澄公園として整備されています。せっかくなので清澄庭園を出て道を渡って足を運んでみました。夕日に照らされた広々とした空間です。地図から見るに洋館のあった場所はおよそこの辺りでしょうか。わあ、これは残ってて欲しかったですね。歴史にたらればを言っても仕方ないのは重々承知ですが、関東大震災と東京大空襲がなかったら東京はどんな街だったんでしょう。本日も最後までご視聴ありがとうございます。この動画を気に入っていただけましたら、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。これからも皆様に関心を持っていただけるような歴史散歩の動画を配信してまいります。お楽しみに。